そのいびき、実は体からの危険信号かもしれません。いびきは空気の通り道が狭くなっているサインです。放置すると睡眠時無呼吸症候群につながる恐れがあります。この病気は日中の強い眠気を引き起こすだけではありません。高血圧や心筋梗塞などのリスクも高めてしまうのです。では何かを受診すればよいのでしょうか。鼻づまりが気になるなら耳鼻咽喉科です。無呼吸や眠気が強いなら呼吸器内科や睡眠外来を受診しましょう。検査では睡眠中の呼吸状態を詳しく調べ、原因を特定します。治療法も CPAP やマウスピースなど様々なので、専門医への相談が大切です。